2021年、ありがとうございました。アーロッシュイカゼでーす。はい、どうも皆さん、こんにちは。アーロッシュイカゼです。名前がカゼです。今日の動画がね、2021年最後の動画になるということですね。2021年は、着々俺にとってね、一歩を踏み出した年になりました。いやー、マジでよかったね。ということでね、今日はね、2021年をね、ちゃんとね、振り返りたいなと思います。みんな手が年末です。はい、すいません。見てくれてる方、ありがとうございます。ということでですね、2021年、カゼが何があったかというとね、今年の多分4月1日とかにチャンネルを開設したよね。で、そっから4月のどっかで、初めて動画を投稿したんですけども、ちょっと待ってね、計算するね。4、5、6、7、8、9、10、11、12でしょ。だから9ヶ月でチャンネル登録者数が17万人いきました。ありがとうございます。うわ、すげえ、マジで。まさかこんなに行くとは思ってなかった。チャンネル登録者17万、多分えぐいことないよ、普通に考えたら。ということでですね、今日はね、今年を振り返ろうっていうコーナーなんですけども、今年を振り返るっていうかね、みんなにやっぱね、感謝をね、伝える動画にしたいなと思って今日動画回してるんだけど、ファンのみんなに感謝をする前にどうしてもね、先にやりたいことがあって、それが、俺が今めっちゃ感謝を伝えたい人っていうのがいるよね。それが誰なのかっていうと、俺が YouTube を始めて一番最初にね、一番近くでね、俺を支えてくれたのは、まあ、もちろん地元の友達とかファンのみんなっていうのは もちろんあるんだけど、やっぱり初めてのね、アメリカ編で俺を助けてくれたね、アーロンにね、ちょっと感謝を伝えたいと思います。先ほどね、アーロンにね、軽くね、パって電話かけてね、起きてるって言ったら、起きてるよって言うからね、じゃあ30分後電話かけるねって言ったら、オッケーって言ってたから、多分起きてるからね、今すぐちょっと電話かけてみたいと思います。そういうね、もう最初にアポ取ってるよっていう、もう裏側まででもね、どんどん見せていこうかなと思います。はい、時差っていうもんがあるからね、今あっちはね、大体ね、ちょっとわかんない何時か。ということで、アーロンに電話かけてみたいと思います。っていうかな、アーロン寝るときすぐ What's up, man? What's up, bro? What's up, man? I'm just playingDragon Ball Z game. Oh, you playing Dragon Ball Z game? Yeah. Oh, nice. Now, I'm taking a video for YouTube. Whoa. Ooh, you are on camera. Could you say something to my subscriber? You guys are awesome. You guys are awesome. Nice. Actually, this is the last video of the 2021. Oh, yeah.Yeah, and I want to say thank you, bro. You're welcome. For what? For what? Because you helped me. I started YouTube in Tennessee、mm-hmm. this year. You know, you gave me the like bed. bed? Yeah, you know what I mean?Yeah, so after I came back to Japan, I got 100,000 subscribers. You know that? Yeah. You're right. And after that, actually now I got 170,000 subscribers now. What? What? 170,000? Maybe. I don't like numbers. It is true.Oh, okay, nice. Yeah, I got 170,000 subscribers now. That's amazing. Amazing, right? I can't believe for myself. Yeah. Yeah. You showed that you can work hard every day to do what you love. Yeah, actually, I have to do. I already say thank you to you, but if I don't have a you, maybe now I'm f***ed. You know what I mean? I appreciate that, but I believe that no matter what, you would have succeeded. But I appreciate that. Uh-huh. I'm happy that you came. Well, I had a lot of fun. Oh, awesome. Wow. How about Cole? Cole's beautiful. He's running around the house, getting into dog food, Daisy's food. Ooh. How about Daisy? She's beautiful. She's beautiful. Just as cute. Oh.Okay, awesome, awesome, wow. She's good. My mom, she got a new job. And my sister, she's good. She's so funny. She's so funny. She's so funny. I wish she could be a comedian. Because she's, like, I think I'm kind of funny.
She's super funny. Yeah, you are kind of, you are funny and she's funny. Yeah, you told me you come to Japan someday, right? Oh, yes. Okay, so I looked at the plane ticket. It's not super expensive. It's not super expensive, okay. I don't know if I can, but I'm going to buy the plane tickets for like July. Okay. Of this year, maybe. Ah, okay. Okay. That'd be so fun. Yeah. Will you show me around your home? Like where you went to school and where you hang out at 7-Eleven? Yeah, sure. I will take you to the ramen shop, my favorite one. Oh, nice. Yeah, it's gonna be fun. Yeah. I can meet your mom and I can thank her for sending my mom a gift. Oh, okay. Yeah, my mom have to study English first. Yeah. Okay, so anyway, bro. Thank you for this year. It is not because of me, it is because of you. you are welcome anyway. Actually, now it's hard to go to the Tennessee now for me. Because I lost the Esther. I know. Yeah. But you know, I have a lot of way to go to Tennessee. Yeah. Yeah, so I can do that. Maybe see you soon. Mm-hmm, yeah. Okay, thank you, bro. Yeah, no problem. Yeah, could you say like goodbye to my subscribers? Yeah, in Japanese or? Oh, you can try it. How do you say? Forgot. Bye bye. Let's do it. All right, you ready? Yeah. Okay. Oh wait, hold on. Okay, Kaze subscribers. Mm-hmm. Bye bye. Bye bye. Thank you, Aaron. You're welcome. Yeah. See you soon. Yep. See you, bro. Yeah. Bye bye.はい、アーロンでした。うわー、いいですね。アーロン来るってね、日本。彼が日本来たら動画にしたいなと思います。アーロンにね、マジで今週感謝してるからね。その気持ちを伝えたかったのと、結構ね、DM とかね、いろんなコメントで、アーロンとか元気ですかっていうね、コメントがたくさんあったんで、アーロンのね、声を。聞かせられたらまあいいかなと思ってやりました。デイジーもアーロンの赤ちゃんも、元気だそうです。あ、お母さんも妹も元気みたいですね。いやーもう本当に最高やったね。アメリカ編楽しかったね。もしねアメリカ編まだ見たことない人いたらね、いやマジで最初から全部見てほしいっていうぐらいね、楽しかったよね。マジ楽しかったからね。うわすげえなー、俺アメリカ行ったんだな今年。まあとにかくね、海外系 YouTuber っていうのは普通の YouTuber に比べてもう明らかにお金がかかるものなんよ。もう絶対に動画撮りに行くのに何十万とかかかるわけよね。そこでね、アーロンが俺にねベッドと呼ばれるまあソファーを貸してくれて、でそのおかげでね俺はね全然もう普通の人がアメリカ行くよりももう全然お金使わずにね行けたんよ。だからねもう本当に感謝ですね。いやーでも本当にあの人たちがいなかったら多分マジでヨーロッパ編始められなかった。絶対にいろいろあってなんか変な国行こうとしたらなんか行けなくてもう50万ぐらい失っちゃったし、いやーそうじゃ俺50万ぐらい失ってるやん。だから今お金ねえんだ。そういうことか。まあそんな感じでですね、いいね、よかったね。まあそんな感じでアメリカ編で出会ったアーロンでした。ありがとうございました。でね、今年はねそうやってアーロンとかいろんな人にね助けてもらってアメリカ編を無事完走して、アメリカ編で立ってた目標チャンネル登録者10万人っていうのをね無事達成したカゼが、先ほども言った通り変なとこ行こうとしたら50万円ぐらい失って何も取れず帰ってきて、その後にまたすぐヨーロッパに行ってきました。ありがとうございます。つい昨日までスペイン編が行われてました。ありがとうございます。スペイン編で、どうでしょうか、見てくれてる方々面白いかな。面白かったよね、めっちゃ嬉しいしね。多分ね結構ねスペインってねヨーロッパやん。ヨーロッパってね興味ない人多いと思うよ。俺もね正直言ったらねあんま興味ないうちの一人やったよね。だからこそなんかヨーロッパ感というよりはヨーロッパ感っていうのをあんまり出さないように結構動画を撮る意識はしてたよね。まあそんなこんなでね、いや今年はもう楽しかったわ。
まあね、一応ね、今年を振り返ろうっていうやつなんだけど、もう振り返った時にね、もう楽しかったしかないね。もういろんなことが起きて、もう嬉しかったことも、辛かったことも、ついてない時もたくさんあったけど、もう全部ひっくるめてマジおもろかったね。もうあの時ね、本当にマジ言うけど、本当ハワイ入れなかった。マジやばいからね。はい、まあ、そんな感じでね、やっぱアーロンとかにね支えてもらったりだとか、スペインではねもうたくさん出会った人々にね支えてもらったよね。みんなの知ってるところで言うと、まあ、ミランダとかね、アルゼンチン人美女のミランダとか、そういう人たちにね支えてもらったよね。そういうやっぱ海外での外国人との出会いっていうのが今年めちゃくちゃ増えた中で、よくよく考えてみれば、今年始めた YouTube が17万人いったっていうことは、17万人の方々と出会ったみたいなことなんよね、言ったら。だからこそやっぱり17万人の方々、本当にありがとうという気持ちですね。本当にありがとうございます。ね、今日の動画ね、あんまりね長くしたくないよね。なんでかって言ったらね、まあ31日みんな忙しいやん、もうそろそろかなと思うんですけど、まあ後半っていう感じでね、まあちょっと言うと、まあもちろんね超楽しかった、超楽しかったけど、蓋を開けてよく振り返ってみると大変なこともあった。海外での大変なことっていうのはもちろんあったんだけど、海外で起きた大変なことっていうのはもう俺全部おもろいことだと思ってるから、ぶっちゃけそんな深くは思ってないけど、正直言ったらね、全然スペイン編が刺さらないという事件が起きてるよね。そこがバリバリ大変なとこだよね、俺からしたら今。だからもっとねどうにかしなきゃいけないなっていうことでね、今いろんなことを考えてるよね。タイトル変えてみたりだとか、サムネちょっとこだわってみたりだとか、内容こんな感じでもう撮ってきちゃってるけど、まあちょっと編集でこういう風にしてみるとかね、これは俺なりにめちゃくちゃ考えてるよね今ね。そこがね俺にとってね一番きつい。もう正直に言うと、編集で約10時間ぐらいかけて作った動画の一本の収益がこの前ね1500円とかやったの。これ時給にしたらやばいよね。最低賃金もあっつって感じだからね。この状況をね変えるべくね、やっぱ来年はねちょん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 ってね俺はやっていきたいなと思う。ということでですね、まあ今日の動画ねちょっと短くなるんですけども、最後にねまあ一つお願いがあるとしたら、まあもちろんね今見てくださってる方々で、まだねもしねチャンネル登録してない人がいたらね、チャンネル登録をしていただきたいっていうのをね、もうほんともうそこもうポチってねするだけでね、もうマジ嬉しいんでね。そしてねもう本当に今ヨーロッパ編終わるまでにチャンネル登録者20万人をね目指してね、あ今気づいたんだけどね、俺部屋の電気つけてなかった。はいはい、ということでですね、まあ、パーッと明るくなったっていうことでね、今ヨーロッパ編終わるまでにチャンネル登録者数20万人を目指してやってるんでね、皆さんの拡散というものがねもう俺にとっちゃもうめちゃくちゃ大事なものになってるから、ぜひ皆さん一人一人の力を貸していただきたいと思います。俺のことを知ってる人は分かると思うけど、立場上マジ20万これ俺達成しなきゃいけないよね。もう達成したいとかじゃなくて、したいとかするとかじゃなくて、もうしなきゃいけないみたいな感じになってんだよね。ぜひこの目標を達成するために皆さんの力をお貸しください。もう一回言います。お貸ししてください。んお貸しください、お貸しください。ということでですね、2021年最後の動画になりました。最後に一言言いたいのは、本当にありがとうございました。今日はね、2021年4月から始めた YouTube 課税ライフをちょっとまあ軽く振り返るっていう動画になりました。ぜひね、2022年も課税ライフ、っていうか課税、めちゃくちゃ楽しんで自分の道をね、歩んでいきたいと思うので、よろしくお願いします。それではまた、次の動画で、See ya!